はい、タイヤレバーとリムプロテクターがセットになったやつですね。でタイヤレバーが3本入ってるんですよ。でね、3本あると、あの、上手い人はなんか1本とかでもできるらしいんですけど、まあ2本よりもね、3本あった方がすごくね、作業しやすいと思います。私実はこれに似たやつをもう2本持ってるんですけどね。でリムプロテクターもちょうどね、壊しちゃってないので、これちょっといいかなと思いました。長さ的にはね、これくらいかもうちょっと長いぐらいがいいかなと思いますね。で、ここはね、ちょっと固めの感じですね。固めのプラスチックっていうか、ゴムっていうかね、そういう感じです。で、リムプロテクターの面はこっちはね、あの、一般的によくある商品とね、硬さとかもね、同じぐらいの感じですね。これあるとね、ホイールに傷つきにくいんでね、本当はちゃんとつけた方がいいんですけどね。こんだけ入ってね、とっても安いので、あの、初心者でね、一回ちょっと自分でやってみたいかななんて思う人もね、いいかもしれないですね。ここがね、もうちょっとね、こう薄くて、長いとね、あとちょっと長いとね、もうちょっと使いやすいかなと思うんですけど、でも多分これ全然いけると思います。はい、の見ていただいてありがとうございました。